イギリス国防省が2023年9月28日に発表したウクライナ侵略戦争の戦況分析によると、ロシア空軍がウクライナへの侵略を開始した2022年2月24日以降において、戦闘で失った固定翼航空機数が90機以上となっているというね。同国防省の分析によると、ロシア空軍は現在スホイ34などの一部の戦闘爆撃機を集中的に飛行させていると指摘し、それら機種の飛行時間が格段に増加していることから機体の寿命をすり減らしつつある可能性が高いとしているほか、その整備のためにメンテナンス上必要なパーツが不足している可能性も指摘しているぜ。また、侵略開始後強化された西側諸国からの経済制裁によって、これまで西側諸国から購入してきたパーツ類が入手困難になっていてメンテナンスに支障をきたしていることも指摘したな。さて今回は侵略戦争の長期化による弊害について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。ロシア空軍がウクライナ領空内でロシア地上軍のために近接航空支援のための空爆をほとんど実施していないことは今年の初め頃から明らかにされていたよね。ロシア空軍は、アメリカをはじめとする北大西洋条約機構NATO諸国からウクライナ軍に、多数の地対空ミサイルシステムが供与されていることを警戒してか、地上部隊への近接航空支援ではなく安全なロシア領空内からスホイ34などの戦闘爆撃機による、空対地ミサイル攻撃を強化しているとされているんだ。そのために戦闘爆撃機の出撃回数が極端に増えてそのメンテナンスに支障をきたしていると、イギリス国防省が指摘しているのであるが同国防省はそれにもかかわらずロシア空軍は、まだこれら戦闘爆撃機の出撃回数急増に対応できる能力は有しているとも指摘したってわけ。ただ、イギリス国防省はこの先さらに長期化する様相を見せている侵略戦争がこのまま継続していくと、長期的には現在の空対地ミサイルによる攻撃回数を維持できなくなる可能性が高まっていると分析しているぜ。また、ロシア空軍が現在実施している自国領空内から長射程の空対地巡航ミサイルによる攻撃がこのまま続けられるとすると、SU-35 から発射される KH-35 などの空対地巡航ミサイルの在庫が枯渇する可能性があるとされていて、ツポレフ 22M3 大型爆撃機から発射される KH-22、KH-32、KH-101、クフ55、クフ555などの大型の巡航ミサイルや、極超音速滑空ミサイルキンジャールなどもウクライナへの無差別攻撃に使用され始めたことが指摘されているな。キンジャールは現在の地対空ミサイルでは撃ち落とすことができない極超音速で滑空するミサイルとされていたのであるが、初めて使用されたと見られる攻撃においてアメリカがウクライナに供与した地対空ミサイルパトリオットによって撃墜されたことが報告されていて、ロシア軍がその事実にショックを受けたためかそれ以降はほとんど使用されていないと見られているよ。KH-22 や KH-32 は西側諸国でいうところの一般的な巡航ミサイルと異なり、むしろ弾道ミサイルほどもある大きな本体に大きな主翼を取り付けて滑空させるミサイルとの認識が正しく、航空機から発射された後に液体燃料式ロケットに点火されて推進力を得て、その燃料を使い切った後は目標に向かって滑空していくんだ。そのためにロシア語では巡航ミサイルのことを有翼ミサイルとされていますが、滑空型のこのミサイルにはふさわしい呼び方であると言えるだろうね。KH-22 は半世紀以上前の1962年に実戦配備された古い設計のミサイルだが、滑空時の最大速度はマッハ5弱に達し、事実上は極超音速滑空ミサイルに分類されるもので、その改良型の KH-32 はさらに射程が 1000km に延伸されているが、発射重量が6トン近い巨大なミサイルであり、イスカンデルやキンジャールのような、弾道ミサイルに近い大きさであるため発射可能な航空機は限られているぜ。しかしながらこれらは本来、アメリカ海軍の原子力空母攻撃用として開発されたミサイルとされていて、ロシア空軍にとってはアメリカ側にその性能をさらけ出すことは避けたいはずであるが、そのような事情がある大型の空対艦ミサイルを命中精度などの低下に目をつぶってでも本来の目的と、異なる対地攻撃に使い出したということは、
対地攻撃用のミサイルの在庫が枯渇しつつある可能性が示唆されているとの見方も出ているらしい。また、イスカンデルは2月24日の開戦以来数百発から1000発前後がウクライナに向けて発射されたと推定されているが、こちらは最近になって発射の頻度が低調になっていて、在庫が枯渇しつつある可能性が指摘されており、今後の展開によっては NATO と交戦する可能性が否定できないために前弾をウクライナに打ち込むことはできず、生産用との兼ね合いで在庫の調整に入った可能性が高いな。一方、黒海艦隊の水上艦艇や潜水艦から発射されるカリブル巡航ミサイルもまた発射数が明らかに低下していることから、こちらも在庫が枯渇しつつあるのではないかとの見方が出ているよ。ただ、これらのミサイルは、いずれもそのほとんどがウクライナの首都キーウをはじめとする各都市への民間施設やインフラに対する無差別攻撃に使用されていて、ロシア地上軍の近接支援のためではないんだ。ロシア陸軍はここまでに一説よれば20万人を超える死傷者を出しているとされ、兵員の不足が指摘されている中最近、志願兵の形で30万人を招集して補充に当て始めたと言われているほど厳しい状況に立たされている状況で、そもそもソ連時代から強大な陸軍を支援するための付属部隊的な役割である空軍が、地上軍を全く支援していない現状を不思議とする声が上がっているよ。仮に西側諸国の制裁などによって精密なパーツ類が不足していて稼働率が低下しているにせよ、そもそもの航空機保有数においてウクライナ空軍のそれを圧倒的に上回っている事実からすれば、地上戦で榴弾砲などの支援火力がウクライナ軍による破壊が進んでいるとしても、航空優勢を確保した上で空中からの近接支援を実施すれば戦況を覆すことができるはずだろうからね。そのロシア空軍がスホイ57などの戦闘機をウクライナの前線に投入しないのは、ウクライナ軍の防空システムによる撃墜を恐れているとの見方があるが、ウクライナ軍は西側諸国から提供された防空システムも含めて、ロシア軍の巡航ミサイルやドローンなどによる無差別攻撃から国民を守るため主要都市に配備しているとされていて、最前線の地上部隊の上空を完全に守ることはできていないと見られているわけだな。それらのことはロシア軍側も承知していたはずであるのであるが、ロシア空軍は自国領空内の安全な空域から命中精度の良くない対艦ミサイルを思い出したように、空中発射しているのみというロシア空軍の怠慢にも近い動きについて、その行動には訳があるとする軍事評論家がおり、彼らによればロシア空軍はこの先に現れると予想される新たな脅威に備えているのではないかというぜ。そのロシア空軍が警戒している脅威とは、先日西側諸国からの供与が決定的となったアメリカ製戦闘機の F-16 ファイティングファルコンだね。ウクライナ軍に供与される F-16 は、オランダ空軍が運用している42機とデンマーク空軍が運用している19機の合わせて61機で、それぞれ近代化改修が施されて機能向上が図られていて、2024年の初めまでにウクライナに到着する予定なんだって。パイロットの訓練はすでに開始されていて、ウクライナから第一陣として32人のパイロットが選出され、NATO の基地で飛行訓練を受けることになったが、訓練は英語で行われるために英語が話せる4人を除いた28人がイギリスで英語を学ぶなど、まだかなりの時間を必要としているみたい。しかし、ウクライナ空軍は現在125機ほど運用しているミグ29スホイ24スホイ25スホイ27の約半分を強力な F-16 に置き換えることができ、ウクライナ領内だけでなく周辺空域までカバーできる航続距離を持ち、搭載可能な高性能な誘導兵器も供与されれば、大きく戦力低下していると見られるロシア空軍にとって大きな脅威となることは間違いないよね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。ウクライナへの侵攻を続けているロシア軍と東部バフムートで硬直状態となる中、ウクライナ軍はドニプロ川を渡り南部でも攻防が続いているよ。そんな時、ロシア軍が最後の砦となるクリミア半島に竜の歯を設置し塹壕を掘っている動画が公開されたな。ウクライナ軍の進撃が順調でロシア軍は退路を確保しているとも言われているが、
まだロシア軍の防衛線が完全に突破されたわけでもないし、ウクライナ軍も油断できないぜ。そうだね。さて今回は、クリミア半島に設置された U の歯について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。クリミア半島の先住民族であるクリミアタタール人とウクライナ人からなる軍事パルチザン運動組織のアテシュは、10月4日にクリミア半島の東端に位置する港湾都市フェオドシア付近に、防衛線とみられる、対戦車障害物として知られている U の歯らしきものが映っている映像を公開したよ。このクリミア半島は2014年、ロシアに一方的に併合されており、ウクライナはクリミア半島を奪還すると表明しているね。U の歯ドラゴンの歯とは対戦車障害物ともいい、戦車のような無限軌道のキャタピラーで走行するために道路以外の不整地でも移動可能なものの動きを妨げるために、設置された人工の防御用の障害物で、鉄筋コンクリート製の三角錐や四角錐の突起物を敵の戦車が向かってくる方向に対して直角になるように、数百メートルから数キロメートルの長さに密に並べて敷き詰めてあり、さらに複数の列で構成され戦車が走行できなくなるような構造になっているぜ。そもそも戦車は分厚い装甲で、無限軌道より道路がない荒れた不整地のような場所でも走行できるが、幅がある川や深く掘られた塹壕などは容易に乗り越えることができず、U の歯のように鉄筋コンクリート製の硬い障害物を乗り越えようとすれば、戦車の底部が突起物に乗り上げてしまい、キャタピラーが地面から離れてしまうので、無限軌道ができず身動きができなくなってしまうわけだ。このような戦車の弱点をついたのが、U の歯と呼ばれる人工の障害物で一般的には鉄筋コンクリート製の四角錐の障害物が戦車の走行を妨げるように徐々に高く、複数列に敷き詰められているぜ。戦車が激突した際に U の歯が壊れたり、ずれたりするのを防ぐために近い位置から2メートルの深さにコンクリートの土台を埋め、その上に U の歯を乗せるような作りで戦車が激突したくらいでは壊れないのが一般的だね。このような四角柱の多くのブロックが地面に密に敷き詰められている様子が U の歯のように見えることから、こう呼ばれるようになったと言われているよ。U の歯は、第二次世界大戦時ヨーロッパの戦域ではすでに使用されており、向かってくる戦車等の機甲師団の進撃を食い止めるために考案された古い対戦車用の障害物ではあるんだけど、戦車の性能が強化され現代化したとしてもキャタピラーを左右に有するという基本的な構造自体は変わらないのだから、戦車の進撃を食い止める方法としてはシンプルだが、今でも有用だと考えられているんだ。ロシアは占領したウクライナの各地、ほぼ全域を制圧しているルハンシク州の西端において、ロシア国境の近くから南のドネツク州との境界あたりや、ドネツク州からザポリージャ州にかけての要所に U の歯を設置しており、3列に並べられた U の歯は数百キロから千キロメートルに及ぶとされ、その両側には巨大な塹壕が掘られ三重の防衛線が設置されている様子が人工衛星の画像で確認されているね。しかし、短期間でこのような広範囲にわたって設置したとすれば、この U の歯は地下深くにコンクリートの土台を設置し梁を埋めて強固にした本来の構造ではなく、四角錐の突起物を地面に設置しただけの箇所が多くあるのではないかと見られているぜ。ウクライナ国防省が SNS に投稿された動画ではイギリスがウクライナに供与した新型の主力戦車のチャレンジャー2が、あっさり U の歯を押しのけ突破している様子の動画が公開されており、今回、動画で確認されたようにロシア軍が設置した U の歯は地下深くに土台を作ったりせず、ウクライナの反撃に間に合わせるため戦車が簡単に突破できるくらいの障害物に過ぎなかったのではないかと思われるね。今回、クリミア半島の東端に位置しているフェオシアで U の歯が設置されているのが確認されましたが、ロシア本土のグラスノダール地方とクリミア半島をつないでいるクリミア大橋が架かっているケルチ海峡があるケルチ半島の南西方向にあり、黒海に面した港湾都市で、オランダのシンクタンクであるハーグ戦略研究センターに所属している戦略アナリスト、フレデリック・メルテンス氏によると、フェオドシア北東部にあるとされている U の歯は、町から約16キロ離れたケルチ半島の根本部分の最も狭い部分に設置されているというよ。
今年6月初旬から反転攻撃作戦を開始したウクライナ軍のザポリージャ州の攻撃軸における本命は、ドニプロ川を渡りウクライナ軍の支配下にあるオレホボから鉄道交通の要衝であるトクマクを経て、アゾフ海に隣接するザポリージャ州南部の要衝であるメリトポリを奪還した後に、ロシア国内のロストフナドヌからドネツク州とザポリージャ州を経由してヘルソン州南部やクリミア半島への補給路である、いわゆる陸の回廊を切断することにあり、そこからヘルソン州のロシア軍の防衛線を突破しクリミア半島の奪還を目指すことが最終目標とみられているな。もしこれが実現したなら、2014年に併合して以来クリミアに駐留しているロシアの部隊を維持していくのが難しくなるぜ。ウクライナ軍がこのような作戦で前進してくることは、クリミア半島を占拠しているロシア軍は当然わかっており、クリミア半島北部のジャンコイやアルムヤンスクとヘルソン州とをつなぐ地域に、竜の歯や塹壕による防衛線を構築していることが衛星画像などで確認されているよ。フェオドシア北東部にあるとされている竜の歯がその場所に存在するのが事実なら、ウクライナ軍の反転攻勢作戦によりクリミア半島北部から進撃してくると見られるウクライナ軍からフェオドシアを防衛するものとは考えにくいんだ。また、ウクライナ海軍の戦力を考えたとして、ウクライナ軍がクリミア半島への上陸作戦を試みる可能性はまずないだろうな。すると、ロシア軍がこの竜の歯を構築した本当の目的はケルチ半島の守りを固め、さらにクリミア大橋を守るという可能性が非常に高いとの見方が出ているぜ。もし、ウクライナ軍がケルチ半島へ進軍するのを防ぐために竜の歯が設置されたのであれば、ロシア軍はクリミア半島までウクライナ軍が突破してくると考えている証拠であり防衛の準備をしているとも取れ、さらには、ウクライナ軍がザポリージャ州のロシア軍の防衛線をも突破し、トクマクやメリトポリを奪還しクリミア半島に押し寄せてくると想定しており、クリミア大橋をロシア本土への退却路と考えているのではないかと指摘する声も出ているらしい。クリミア半島の先住民族であるクリミアタタール人とウクライナ人からなる軍事パルチザン運動組織のアテシュは、フェオドシア近郊における竜の歯設置の情報の他に、クリミア半島においてロシア軍の長距離地対空防空ミサイルシステム S-300 が設置されている7地点を特定し、同半島南部のシンフェロポリの北にあるグバルディスコへ空軍基地周辺で新たな要塞が、気づかれていることを確認したことも明らかにし、ロシア軍がクリミア半島の防衛を固めていると見ているね。その他、10月1日にはウクライナ軍との関連のある国の公的機関国民レジスタンスセンターも、ロシア軍はクリミア半島の内陸の町に防空装備を移送し、町を防衛するために建造物を強化をしているとの報告をしているみたい。今では、ロシア軍は広範囲の竜の歯の設置や塹壕堀に労力を費やしており、これまで占領してきた地域の防衛に徹して、守りを固めている状況だが、この竜の歯の有用性については西側のメディアや軍事専門家の間では疑問視する声もあるようだぜ。ロシア人による反プーチン政権武装組織が2023年5月22日、ウクライナ側から国境を越えてロシア西部のベルゴロド州へ侵入し、複数の戦車や装甲車両を投入しロシア軍が設置した竜の歯と塹壕の防衛線をあっさり越えロシア領内部核に侵攻したよ。この防衛線の建設にはベルゴロド州では100億ルーブル約186億2600万円を投じてこの防衛線を築いており、同州のバチェスラフ・グラドコフ知事は昨年4月から始まった防衛線建設作業がようやく完了し、ベルゴロド州の防衛は万全になったと。今年の3月に宣言していたのにもかかわらず、武装集団は竜の歯を迂回しロシア軍の兵士が少ない場所を選び、あっさりと防衛線を越えてしまったらしいな。今ではロシア軍の兵力不足は慢性化しており、他の地域でも同様に防衛線を突破される可能性は大きく、西側諸国では竜の歯の設置にどれだけの効果があるものかと注視しているね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。2023年10月17日、ウクライナ軍が南部ザポリージャ州のアゾフ海沿岸の港湾都市、ペルジャンシク近郊の飛行場と、
同じくルハンシク州の州都ルハンシク近郊にあるロシア軍の飛行場に攻撃を実施したね。それにより、飛行場の兵員や防空ミサイルシステムに対して損害を与えたことを明らかにしたな。そうだね。さて今回はウクライナ軍がアメリカから供与されたエイタクムスを使用した件について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。ウクライナ軍はこの日、2022年2月24日の侵略開始以来ロシア軍に占領されている。ウクライナ東部ルハンシク州の州都ルハンシクと南部ザポリージャ州のペルジャンシク近郊にある飛行場に対して、正確に狙いを定めた攻撃を実行して、飛行場に駐機していた攻撃ヘリコプターや周辺に配備されていた。防空ミサイルシステムなどを破壊したとしたが、ウクライナ軍この攻撃にエイタクムスを使用したかどうかについては触れていないよ。また、ロシア国防省からはこの攻撃についてのコメントは特に発表されていないが、ロシアの軍事ブロガーの多くは今回の攻撃について言及しており、そのほとんどはエイタクムスによる攻撃でロシア軍の兵士と装備に損失が発生していると伝えているんだ。この攻撃についてアメリカのウォールストリートジャーナル WSJ が、ウクライナ軍が攻撃に使用したのは、アメリカがウクライナに供与することを約束していた短距離戦術弾道ミサイル MGM-140 エイタクムス、であるとして報道していたが、同17日にウクライナのゼレンスキー大統領が恒例のビデオ演説において、バイデン大統領との合意が確実に履行されたことに感謝するとした上で、エイタクムスは極めて正確に目標を攻撃することができていると述べたことによって、攻撃に使用された兵器がエイタクムスであったことは間違いないと見られているな。MGM-140 エイタクムスは、アメリカ陸軍が開発を進めていた地対地ミサイルの一種で、ロッキード・マーティン社が製造を行っているぜ。アメリカ陸軍を中心に西側諸国で運用されている多連装ロケット砲システム MLRS M270 M270 IPDS M270A1 などのほか、高機動ロケット砲システムハイマースから発射することが可能な、射程 300km の短距離戦術弾道ミサイルで、地対地ミサイルではあるものの、シーカーを変更することで対艦能力を付加することが検討されているというね。エイタクムスは他の MLRS 用ロケット弾が6発装填可能なコンテナと同じサイズと形のコンテナに1発入のみ装填され、6発入りコンテナと同様に6個の蓋や筒状の外装が取り付けられていて、外見からは中身が、エイタクムスなのか 227mm ロケット弾なのかがわからないようにされ、この偽装によりどちらを発射する部隊であるかを敵が察することができないように秘匿しているみたい。今回攻撃を受けたとされるペルジャンシク近郊の航空基地は現時点の最前線から 100km ほど離れていることからも、ウクライナ軍が攻撃に使用したミサイルがエイタクムスであることは間違いないと見られていたが、攻撃を受けた現場からエイタクムスのものと特定可能な破片が発見され回収されていることが、ロシア側によって SNN などへ投稿された画像によって、その使用が確実視されているんだ。発見された ATACMS 残骸は、ロケットモーターとビブの操舵翼ユニットと見られ、さらには搭載されていた M74 対人飛走行目標用クラスター子弾の破片なども発見されているね。このようにロケットモーター部分や操舵翼などが爆発せずに形を残したまま無傷で落下しているのは、着弾してミサイルの弾頭がクラスター弾頭型であるために、小弾が収納されていたカーゴ部分を切り離した後の親弾体は爆発することなく、そのまま落下するためだな。このロケットモーターの部品に書かれていた数字が、エイタクムスが1996年10月製10/96と、1997年9月製9/97との2通りであることがわかり、このことから今回の攻撃には、少なくとも2本以上のミサイルが撃ち込まれているとされているが、見つかった残骸が今回発射されたミサイルの総数ではない可能性があるぜ。ウクライナ軍参謀本部が翌日10月18日にエイタクムス発射の際に撮影したとする動画を XQ Twitter に投稿しているが、その動画からは少なくとも煙を噴射しながら地上から発射される飛翔体が3発映っており、
この動画が17日の攻撃時の発射シーンであることが事実とするならば、ウクライナ軍は少なくとも3発のATACMSを発射したことになるよ。現在アメリカから供与されているATACMSM39A1 はブロック IA と呼ばれているやや古いタイプで、その射程は 300km で、弾頭には M74 対人飛装甲目標用のクラスター小弾が275個搭載されているんだ。アメリカ軍では国際社会におけるクラスター弾に対する非人道性への懸念から、現在生産ATACMSはバットと呼ばれている戦車などの装甲戦闘車両を破壊可能な、無動力滑空型誘導式のタンデム成型作薬庫爆弾13発が搭載されるブロック2の生産が進められていて、一部はバット無動力滑空型誘導式庫爆弾を6発に減らして軽量化を図り、射程距離を延伸させたブロック 2A の生産も進められていると見られているみたい。ただしアメリカ軍では M39A1 と、もう一つ前のモデルで M74 個爆弾が950発搭載されて、射程 165km の M39 も保管在庫として保有しており、ウクライナに供与されたATACMSはこのタイプである可能性もあるというぜ。ATACMS M39 の生産は1997年7月に終了となり、その後は M39A1 の生産が1997年8月から2003年まで行われているな。このため発見された破片のうち1996年10月製と記載されていたものは M39 である可能性が高く、最初期型の27年前の在庫がまだ残されていたことを物語っているわけだ。なお、ATACMSの保管貯蔵期限は製造から10から13年とされているが、期限が切れたからといって直ちに廃棄されることにはならず、さらに貯蔵するための補修作業が実施された上でリセットされ、また新たに10から13年の期間保管貯蔵されていて、対人飛装甲目標用クラスター型のブロック1とブロック IA の一部が戦時の緊急用として使用できる状態で残されていて、ウクライナにはまずその古い在庫から供与されているものとみられているよ。この M74 対人飛装甲目標用クラスター師団は、戦車など装甲車両などの装甲を貫通して破壊するような威力はなく、建築物や橋梁などの構造物への打撃にも適しておらず、最前線後方の飛行場やのぞみの弾薬集積場や、物資集積場に臨時に作られた兵舎などへの攻撃に適していることから、今回の飛行場攻撃に使用されたものとされているんだ。しかし、ATACMSのクラスター弾頭型は残っている在庫数は少ないと見られていて、今後は現在のアメリカ軍の保有分の主力であるバット弾頭型の供与が進められていくのかどうかが注目を集めているぜ。ATACMSは弾道ミサイルで飛翔最高速度がマッハ3とされていて、ウクライナ軍が現在ロシア軍の後方兵站攻撃に使用している。イギリスとフランスから供与されたストームシャドウスカルプ AG 巡航ミサイルの速度マッハ 0.8 と比べて4倍近くも速度が速く、その高速力によってロシア軍の防空ミサイルによる迎撃を突破する確率が高いことが特徴とされ、ロシア軍の後方兵站施設をロシア軍砲兵の射程が届かない安全な後方から攻撃が可能となることで、ロシア軍の兵站を最前線から大きく後方に下げることができるわけだ。そのことでロシア軍は最前線への補給が困難となり、戦力低下を招くことが期待されているのであるが、ATACMSは非常に高価で一発あたり72万5000ドル約1億850万円とも言われており、高価であることからアメリカが保管している在庫数は決して多くないため、ウクライナに供与できる数も限られているとされ、ウクライナ軍はこの先ロシア軍後方の軍事関連施設や橋梁などの目標に対しては、この ATACMS や航空機から発射される射程250クムのストームシャドウスカルプ AG 巡航ミサイル、あるいはアメリカが供与を約束している射程 150km で ATACMS と同じく、MLRS から発射可能な GLSDB 地上発射型小口径爆弾などから使用する兵器を厳選する必要があるだろうね。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。